車の終点です。大和から先、海老名方面と小田急江ノ島線はお乗り換えです。この電車は当駅止まり回送電車となります。お客様のご乗車はできません。ドアが開きましたら車内を通らずお近くのドアよりお降りください。ご乗車ありがとうございました。この電車の終点、大和です。